皆さんこんばんは。シンガポール人の J です。Hi guys, this is J here. で、本日は私の母校である NTU、南洋理工大学で、さっきまで少し仕事をしていましたが、ただいま少し休憩しながら、私の大学生時代での就職活動について少し話したいなと思っています。で、皆さんがご存知通り、日本の就職活動と海外での就職活動が、結構いろんな違いがありますので、今日はその日本の就職活動とシンガポールでの就職活動についてその違いを少し話したいと思います。日本での就職活動の仕方は JASO の公式サイトに記載されている情報ベースで話していますが、シンガポールの就職活動の仕方はあくまでも私が知っている限りでの話です。で、まずはお話ししたい、日本とシンガポールの就職活動の違いの一つ目は、日本での企業とシンガポールでの企業の、雇用方式です。で、日本では一般的にメンバーシップ型の雇用が主流となっていますね。いわゆるその業務や場所、勤務時間が、会社が決めていて、あらゆる仕事を対応するというジェネラリストの育ち方、そして評価の仕方ですかね。で、そうすると日本の皆さんが就職活動をしている時にある会社に応募するということが主な考え方ですね。しかしシンガポールでは、一般的にジョブ型の雇用が、主流となっています。最初からその職名、業務、勤務場所、勤務時間などが設定されているという感じですね。いわゆるその職務要件を明確しているので、シンガポールで就職活動を行っている皆さんはある会社のある仕事の要求に対してスペシャリストとして応募するという形となっていることが多いですね。で、そういう雇用方式の違いが存在するので、シンガポールで就活をしている皆さんはもちろん日本の皆さんと少し違う目線で仕事を探していますね。例えば、自分の価値観とその応募する企業の価値観が合うかどうかだけではなく、自分がやりたい業務や自分の能力が企業のその仕事が求めている要求に合うかどうかも最初から分析確認しないといけないんですね。なので皆さんがよく見つかる最初の仕事の業務や業界は自分の大学の専攻と関わっている場合が多いですね。で、例えば私の場合は、工学出身だったので、最初の仕事は、メーカー、いわゆる製造者で、エンジニアをしていました。で、もちろんその最初の仕事は、自分の専攻と全く関係ないの仕事をする皆さんもいますし、そこから少し経験と能力を積んだら、別の業界や別の分野に転職することもシンガポールでよくあります。2つ目は、そういう就職活動の準備ですね。で、日本での就職活動はそういう準備が必要なものが結構ありますね。例えば自己分析を行ったり、業界や企業の分析をしたり、説明会に行ったり、エントリーシートを書いたり、適正検査や入社試験を受けたり、面接の準備をしたりしないといけないんですね。しかもこの全ての工程が、各会社によって異なる書類や準備をしないといけない場合が多いらしいですね。で、シンガポールでの就職活動で必要な書類は主に2つあります。で、1つ目は、CVかレジュメ、いわゆるその履歴書です。で、その2つ目は大学のトランスクリプトです。いわゆるその成績証明書です。で、1つ目の履歴書についてなんですけれども、その時点の大学生の皆さんはおそらく、仕事の経験がまだまだ少ない方なので、あんまりそういう業界や企業別の、履歴書を用意する必要があまりないんですね。大学生の履歴書って言われても大体、今までしたことがあるバイト、参加したことがある部活、インターンシップとアタッチメントの経験、そして学歴と研究内容ですね。で、トランスクリプトは卒業式の後に正式的に発行する書類なので、正直シンガポールでの大学生の皆さんは、卒業式の後に、このトランスクリプトをもらってから就職活動を行っても OK です。で、最後にお話ししたい3つ目はその就職活動のスケジュールです。おそらくこちらの違いが一番大きい違いですね。で、最近の日本の就職活動のスケジュールは大学3年生から数ヶ月間から半年までもかかる場合が
多いらしいですね。で、各段階に、その先ほど言った準備を出さないといけないですね。例えばエントリーシートを提出したり、入社試験を受けたり、面接に行ったりしないといけないんですね。しかも日本での面接のスケジュールは、少なくとも3回がよくあることらしいですね。その面接もそういうグループディスカッションや、グループ面接、個人面接もあるみたいですね。で、この全てが終わって、内定をもらって、そして卒業してからの4月1日に新卒の皆さんが一斉に入社することが日本ではよくあることらしいです。で、シンガポールでの就職活動が必要なものがもともと少ないし、結構重要な必要なものの一つは卒業してからしかもらえないので、シンガポールの就活が日本の就活に対して始まる時間が遅いですが、期間が短いです。で、よくある日程としては、シンガポールの大学生が最終学年プロジェクト終わってから最終学年の試験を準備しながら自分の履歴書を用意します。で、この間にその準備した履歴書をいろんなところに出してもいいんですけれども、結局必要のはその大学のトランスクリプトなので、その最終学年の試験を受けてから卒業式が終わってからトランスクリプトをもらってからその履歴書とともにいろんなところに出したりするの方が多いのではないかなと私が思います。シンガポールの企業側から考えると、あんまりそういう正式な成績が出る前に約束をしたりすることはあんまり好ましくない行動かもしれないですしね。その応募者側から考えると、もしかして成績が、想像以上うまくいけたかもしれないので、その給料の交渉の時にもう少し高くお願いすることができるかもしれないですしね。その成績で、もっと雇用条件がいいところに応募することができるかもしれないですね。で、その履歴書とトランスクリプトを出してからだいたい面接はもう 2,3 回しかないですね。もう会社の人事との面接とその勤務先の上司と、面接したりすることが多いんですけれども、もちろんもっとビッグなところだったら、もう1回の面接があるかもしれないですね。ちなみにシンガポールで、個人個人の面接がよくあるので、あんまり集団で面接することが、聞いたことあまりないんですけれども、どうでしょうね。で、その準備とその必要なもの、そしてその面接の違いによってシンガポールでの就職活動の期間が日本の就活の期間よりすごく短いですね。よく聞いたことあるのは、1ヶ月か2ヶ月しかかからないことが多いんですけれども、早くても2週間以内に終わる人もいます。まずはその仕事を応募して履歴書とトランスクリプトを出して、数日後に Zoom で一次面接、その次の週にその部長と最終面接をしてからその場で雇用条件をサインする、合計2週間しかかからないケースも聞いたことがあります。で、日本の皆さんはその業界を調査したり企業も分析したりすることもしているんですけれども、シンガポールの皆さんはその短時間以内にその業界や企業の調査や分析することがしているんですかと思う人もいるかもしれないんですけれども、先ほど1点目で強調しましたが、シンガポールでの雇用方式は最初からその職名、業務内容もはっきりしているので、その業務内容に対して満たせるかどうかを考えていけそうと思っていたら応募することがよくあります。そもそもシンガポールで転職することがよくあるので、皆さんが最初に入った会社との価値観が合わなくても、最初の数年を我慢しながら経験を積んでいくと、その後で転職を考えることができますね。なので3点目をまとめると、シンガポールの就職活動が始まる時期が遅いんですが期間が短め、そして、その就職活動が終わった瞬間入社することもできるので、皆さんが入社する時期がバラバラですね。そういう卒業してから1ヶ月卒業旅行に行ったり、半年ワークホリデーに行って帰ってから入社する人もいます。以上、日本でのとシンガポールでの就職活動の違いについての話でした。この2つの就職活動制度がだいぶ違いますねなどの感想があれば、ぜひコメント欄にコメントしていただければ嬉しいです。ではまたね。この動画面白かったらぜひ高評価、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。